平右衛門先生殿、あなたはバイクに貢献したためにこの T シャツを贈呈いたします。平成やね。今何年かな。令和4年、8月吉日、おめでとうございます。はい、どうもありがとうございます。ひろゆき Z です。山陽新幹線の博多駅なんですけど、のぞみ179号が到着しています。 JR 東海のスプリームですね。私は北九州にこだま874号福山行きに乗って帰ります。博多南線に行くね、レールスターが夜の博多駅はこっち誰もいませんからね。昼はめちゃくちゃ人多いんですけどね。スプリームの、N700 スプリーム J15 編成 JR 東海の車ですね。回送運転で、博多総合車両所に入っていくんでしょうけど、妻部339号熊本行きが発車してきました。九州新幹線です。博多南線を走る、新幹線車両700系です。在来線特急ですね。在来線特急なので、在来線特急扱いなので、最高速度は在来線特急と同じ速度に最高速度がね合わせられています。普段はね285キロで走ってるんですね。新幹線が入ってきましたね。一番端のホームです。 JR 九州の、九州新幹線。この影で分かんないね。スプリームの回送運転見たいんですけど、もう、先にね福山駅が来るのかなと思ってたら、逆に、こちら博多止まりののぞみ号が到着しましたね。F 編成です。 F21。 のぞみ49号博多駅博多屋止まりです。 F21 編成は初めて見たかもしれない。はい、東京からお帰りなさいですね。はい、次来るのが、こだま号福山行きです。こだま874号福山行きですね。博多駅を21時39分。こだま号福山行きまもなくの到着です。Please stay behind the yellow line. こ
ら山陽新幹線なのに乗客が乗られてるときは博多南線から来たということですね。はい、ここまで営業運転してきて、ここからは山陽新幹線の運転となります。列車とホームの間が広く空いております。ご乗車の際は足元にご注意ください。はい、一駅小倉まで乗ります。ご乗車ありがとうございました。この列車は7号車、8号車は 2×2 なので、こちらに乗車したいですね。やっぱ先頭車両乗りたいですね。ご案内いたします。この電車は小玉号福山行きです。この電車は8両編成です。5号車と6号車は指定席です。その他の5車は自由席です。There are 8 cars on this train. Cars 5 and 6 are reserved. All other cars are non-reserved. This train is completely non-smoking. Please refrain from smoking anywhere on the train. 今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は小玉号福山行きです。終点福山までの各駅に停まります。トンネルなんですけど、このトンネルを抜けるともう北九州市のね、小倉北区になります。700系設備が古いね。